どうもこんにちは、本田です。それでは今日は2次関数の中でも最も面白いところに入っていくよ。次の2次関数の最大値最小値を求めてください。 fx イコール x 2乗マイナス 2x プラス2、ただし x は0以上 a 以下、 a は定数。前の動画で2次関数の最大値最小値はやったよね。でも前の動画では軸も範囲もちゃんと出てたからできたんだ。でも今回はご覧の通り、範囲が文字なんだ。範囲が文字ということは、図を書いた時に A が書けねえっていう事態に陥る。じゃあ早速やっていくんだけど、まず2次関数の最大値最小値問題で一番初めにやるのは平方完成だよね。やってみるとこうなる。下に凸で軸が1だから図はこうなる。さらに範囲が0以上で、0は1よりも左側にいるから図はここまで確定なんだ。で A がどこにいるか分かんないから、どっからどこまでなのかっていうのが書けねえという事態に陥る。ただ A は0よりもこっち側にいることはないよね。今 A は0以上だから。でも結局こいつがどこにいるか分かんないから書けねえってなる。でもとりあえず適当に A を動かしてみよう。例えば A がこの辺にいたら最大値と最小値はどうなるかな。まず最大値は X が0の時だよね。最小値は X が A の時だ。じゃあ A がこの辺に来たら、ここに来ても最大値はさっきと変わらない、 X が0の時。でも最小値は変わって頂点になるよね。じゃあ A がこっち側に来たら、この時は最大値が変わって X が A の時。でも最小値は変わらず頂点。もう何が何だかわけわかんないよね。でこれイメージ的にはね、靴紐がさめちゃくちゃ絡まってて、これをね一気に取ろうとしてうおーってやると、なんかコブとかができちゃったりして全然ほどけないっていうのを経験したことあるかな。でもこれってこの紐はここ通ってる、この紐はここを通ってる、こういうふうに丁寧に丁寧にゆっくりほどいていった方が結局ほどけるのって早いよね。この問題も同じで、最大値と最小値をいっぺんにうおーって求めようとするから訳が分からなくなるんだ。だから最大値と最小値は分けて考える。最大値を求めて最小値を求めて後で合わせてあげればどちらも考えたことになるんだ。だからこの問題は丁寧に丁寧に解いていく、その解き方を説明していく。まずは最大値から求めてみよう。よし、じゃあ最大値やっていくぜ。そしたら例えば A が0のすぐ隣にいたらどこが最大になるかな。これは X が0の時が最大だよね。じゃあ A が軸に来たら、これも X が0の時が最大だよね。じゃあもうちょっとこっちに来たら、これでもまだ X が0の時が最大だよね。じゃあ思い切ってもっとこっちに来たら、ここに来たら X が A の時が最大になるよね。じゃあどこが境界線なのってことなんだけど、その前に今軸に来たんだけど、軸つまり頂点っていうのは今全く関係ないの分かる？だって頂点って最小値になるポイントだよね。今最大値を考えてるから、頂点が入っていようが入っていまいが、こいつが最大値になることって絶対にありえないじゃん。だから今は頂点がいるかどうかっていうのは全く考えなくていいんだ。じゃあさっきの話に戻るけど、じゃあどこまでが x イコール0が最大で、どこからが x イコール a が最大になるのか、その境界線はどこなのかっていうことなんだけど、これは逆に差がないところを考えてあげればいいんだ。差がないっていうのは x イコール0の時と x イコール a の時が同じ高さに来る時、つまり
こういう時だよね。この時は x が0の時も x が a の時もどちらも最大になるわけだ。で、この状況って軸と0との幅と軸と a との幅が同じになってるの分かるかな。だって軸から離れれば離れるほど値って大きくなるよね。だからこの幅が同じときは高さも同じになるわけだ。じゃあこの幅が同じという状況どうやって表現する？これは0と a のちょうど中間地点が軸の位置と同じになればいいよね。じゃあ0と a のちょうど中間地点っていうのはどういうふうに表現すればいいのか、それについてはこの図を見てくれ。2と6のちょうど中間地点っていうのは2と6を足して2で割れば求めることができるんだ。計算すると4ってなるんだけど、2と4の幅と4と6の幅は同じになってるよね。結局中間地点っていうのは両端の平均のことだから、両端を足して2で割ってあげれば中間地点が求まるんだ。ということで0と a の中間地点っていうのは両端を足して2で割ってあげれば求まる。この中間地点が軸の位置と同じになればいいから、これを計算して a イコール2、つまり a イコール2っていうのがこの均衡が取れた状況を表していて、 a が2の時は x に0を入れたものも x に a を入れたものもどちらも最大ですよっていう状況になってるわけだ。じゃあ a を2より小さくしたり2より大きくしたりすることによってこの均衡は外れるよね。均衡が外れたら x に0を入れた方が最大になるよとか、 x に a を入れた方が最大になるよとか、どちらか一方が最大になるという状況になるよね。じゃあ実際にこの均衡を外してみよう。すると a が2よりも小さいとき、A が2よりも大きいとき、まず範囲はこうなる。ただし今 A は0以上だから、こっちのパターンでは A が0以上っていうのも追加してあげて、そしたらまず A を小さくして均衡を外してみよう。 A が小さくなるってどういうこと？ A が小さくなるっていうのはこのバーが左側にシフトするってことだよね。このバーが左側にシフトするということは、軸と0との幅の方が軸と a との幅よりも大きくなるよね。この状況を図にするとこうなる。つまりグラフはここからここまでになる。あとは目の検査、どこが最大になるかな。これは x が0の時のここだよね。ということでこの式の x に0を代入して最大値2。じゃあ次は a を2よりも大きくして均衡を外してみよう。 a がこれよりもでかくなるってどういうこと？これはこのバーが右にシフトするってことだよね。このバーが右にシフトすると軸と0との幅よりも軸と a との幅の方が大きくなるよね。この状況を図にするとこうなる。つまりグラフはこっからここまでになるよね。あとは目の検査、どこが最大値になるかな。これは x に a を代入したここが最大値になるよね。ということでこの式の x に a を代入して最大値 a 二乗マイナス 2a プラス2。ここでこのパターンでは x に0を入れたものが最大、このパターンでは x に a を入れたものが最大
均衡が取れてるパターンでは X に0を入れたやつも A を入れたやつもどちらも最大になったよね。ということで A イコール2っていうのはこっちに入れちゃってもこっちに入れちゃってもいいんだ。今回はここにイコールをつけてまとめると A が0以上2より小さいときは X イコール0のとき最大値2、 A が2以上のときは X イコール A のとき最大値 A2 乗マイナス 2A プラス2。これ答え。下に一つのグラフで最大値を聞かれたときには頂点が入ってるかどうかっていうのはどうでもよくて、重要なのはここ、いつ均衡が取れているのか。それが分かればこの均衡を外してあげればどっちかが最大値になる、こういうことなんだ。じゃあ次は最小値を求めていこう。よし、じゃあ最小値やっていくぜ。で、最小値は最大値の求め方と考え方が変わるんだ。でも言っちゃうと、頂点が範囲に入った時点でもうこいつ最強だから、このチャンピオンが範囲に入った時点で、はいお前答え、もうこの時点でこいつが答えっていう状況になるんだ。だから頂点くん、君は範囲に入ってるのかい、それとも入ってないのかい、どっちなんだい、こういうふうに場合分けをしてあげればいいんだ。じゃあ頂点が入ってない状況っていうのはどういう状況か。それは A が軸よりも左側にいる状況だよね。この状況を図にするとこうなる。この状況はここに不等号をピッてつけてあげればいいから、 A は0以上1より小さい、こういうふうに表現することができる。つまりグラフはここからここまでだよね。あとは目の検査、どこが最小値になるかな。これは X が A の時だよね。ということでこの式の X に A を代入して最小値 A2 乗マイナス 2A プラス2。じゃあ次は頂点が入っちゃう状況について考えよう。頂点が入っちゃうってことは A が軸を含めた右側にいる時だから、ここにイコール付きの不等号をピッてくっつけて A が1以上の時、この時はチャンピオンがいるから問答無用。 X が1の時、この式の X に1を代入して最小値1、これをまとめると A が0以上1より小さい時は X イコール A の時最小値 A2 乗マイナス 2A プラス 2A が1以上の時は X イコール1の時最小値1、これが答えになる。下に一つで最小値を聞かれた時には頂点くん、君はいるのかい、いないのかい、どっちなんだいってこと。最終的な答えはこうなる。こういうふうに丁寧に丁寧にやっていけば確信を持って答えることができる。2次関数めちゃくちゃ面白いんだ。このパターンとこのパターンとって考えて最後きれいにパンと答え出した時の快感ね。だから本当に楽しんでやっていこう。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。